では、2020待って、待ってください。ちょっと待ってください。字幕はまだ完璧じゃないんで。でない。了解ってやればいいのですか？待ってください。コミュニケーション。ウバラチキーが途中まで作ってない。ウバラチキーは全部できないんですよ。歌詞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 出てますかって。で、出てないよね。出てないよ。今見れないですね。うん、出てない。出ない。ウバラチキーは。どうやったら出るの？2022年9日、1時半になりました。たけちゃん、お茶叱られるを始めます。はい、入れました。はい、はい、始めます。始めますね。うん、始めます。レコーディングお願いします。はい、レコーディング始まりました。はい。ます。始まって OK。こんにちは。こんにちは。あたふなたそこだって今桜がとっても綺麗で。もうほとんど落ちちゃったよ。でまあ波はって人もいると思うで私駅の反対側は桜が咲いて駅の線路の向こう側ちょっと降りたら桜がパーッと目黒川に桜がずーっと並んでて、うん、川のパーティーを仕返すために川の横には必ず木を植えてるんで、土を固める、バタイのために入れてるんで、うん、川の近くは必ず木が、桜が、うん、では始めますね。はい、画面を出しますので。見ますか？おかしいな、大きくない。これ見てます？うん、画面が浮かんない。私の画面が。あ、清張さんだ。そうか、止めないとダメ。すみません、ちょっと話してもらいます。画面が分からんね。なぜか真っ黒ですね。あれなんでだ。あれ。ライブ起こしが有効に。文字起こし有効になりました。画面が出ないんで、私。何が出ない？カッペで。画面が出ないので、ちょっとね。ああ、画面が出ない。画面が出ない。終電が始まって。たけちゃん、今、叱られる始まります。番組では、聴覚障害者さん、たけに対して、参加者が、この方法で、チャットでコミュニケーションして、気づいていただくのが目的です。一回一人の聴覚障害者である、たけの日常の手話も、
今後でやることを理解していただく。手話本語条例法として認定を全国認めさせてもらう。意味は手話も本語であることを認める意味です。一応目は手話を知らない人も手話歌を通して楽しんでいただきたいと思います。パプリカとひょっこりひょったん自慢を言える。時間があれば、おばら付きをもしやりたいと思います。今年こそみんなで完璧に歌えるようにしましょう。じゃあ私、最近、コンテナのいろいろ知り合いがいろいろあって、みんなもあるかなと思うんですけど、もともと、普通の学校を卒業したんですけど、コンテナが難しかったということで、失語症に近い高次の障害の人たちのような失語症に近いコンテナが発生ができないとか、コンテナがスムーズにいかなかったこともあったので、ちょっと理解できる部分もある苦しみで。で、今も情報が足りない分、いろいろコンテナって少し難しい面があるので、いろいろ、まあ、仕事してる上でも、人と会う上でも、いろいろコンテナがいい方法がないかなと、いろいろ本も読んでるが、今読んでる本はこれです。メモちゃん、はいはい、 OKOKOK 説明がうまい人、これも読んでたけど、簡単な読みやすくて買ったと例文とか出てるんですけど、その中の一部紹介したいと思います。それ、一番上の黄色いやつ。説明はみんなで価値を作るっていう意味で。説明はみんなで価値を作る。私の説明を理解できないのはあなただけだっていうのは、あなたの理解力が足りないからコンピュートできないんだよとか、そういう言い方も多いと思うんですけども、その一つ重要な、言い方に正解はないので、正しさもないので、いろいろ考えてやる必要があるんですけど、相手の説明や一旦中央の発言、はい、相手の説明や自分の説明に対する相手からの反応に決定的な間違いがあったとしても、相手の名誉を貶めるような指摘や追い込みをしてはいけません。そこからなぜ相手に間違えて認識されたのか、誤解されやすい表現があったかなどヒントが得られるはずです。説明はみんなで価値を作るためにある。もう一つ重要な点を述べていきましょう。説明は自分と広い意味での他人がとても仕事しながら新しい価値を作っていくために使われるツールという点です。お互いに説明を通じて感情を害し、傷つけたね、害し、言った、言わないで、ごめん、能力を軽蔑始めたら、価値を作るどころか、自分から壊してしまっているも同然。そんなことをしていては、評価以前の問題です。まあ、社内でも社外でも一緒に仕事している人たちには、それぞれの分担や役回り、得意な分野、不得意な分野、
積み重ねてきた経験や知見に誓いがあります。そしてその誓いがあるからこそ勉強が成立しているということでもあります。正しく説明する力はその間をつなぎ、お互いの強みを共鳴させるための能力です。ここら辺に論破して気持ち、そこら辺に論破して気持ちが良くなるための説明力を使っている時間があったら、説明力を磨き、いろんな人の力を借りて大きな仕事を果たすとき、その成果を起こりましょう。そういう意味で、説明っていうのは、みんなで一つの価値を作るためにあるっていう、この本をちょっと書いてあったので、引用させていただきました。だから、コミュニケーションっていう意味で、途中から出てきた質問で、これただ自分の考えを押し付けじゃなくて、やっぱりどういうふうに説明するかっていうのを考えて、無理やりでかっていうのは難しいんで、勉強の意味さ、参考にお知らせしました。質問。途中から出したのに質問いるので、歌詞をもう一回やりますね。チャットで歌詞を見てくださいね。はい、チャットで歌詞を見てください。では最初に、今日は最初にミキさんもいらっしゃるので。ミキさんもいらっしゃるんで、今日は。チャットに入れますので、途中から入ってきた人はもう一回。長すぎて途中から消す。メムズ。うん。ちょっと待ってください。やってみてね。長いと途中で消えちゃうんです。とりあえず、おぼろ月は皆さん知ってますか？おぼろ月よ。はい。知ってますか？覚えてる人。はい、知ってます。覚えてはいないけど。え、みんなまた、荒井くんだけ。あ。あれこれ知らないか。では一通りミキさん歌って、あ、曲流してください。みんなで歌ってみましょう。ミキさんのミュート、皆さんは歌ってください。皆さん歌ってください。歌ってください。
はい、では今度手話入れながらやってみましょう。ちょっとね、綺麗に入れましたので、見えますか？ちょっと見えません。下の方にあるので、でもう一回呼ばれた時、多分皆さん一緒に歌った方が聞けますので、大丈夫だと思います。でもう一回、ミキさん、もう一回呼ばれた時をやってみましょうか。あの、今頃桜も綺麗だけど、菜の花もいっぱい咲いてて黄色で綺麗なので、これ菜の花畑、この歌いいかなって選びました。ではもう一回歌いましょうか。もう一回歌うの？はい。で、手話が、あの、うまくなってもいいから一緒にできるところを表現してください。歌いながら手も真似して動かす。あの、なの花、な、なの花、な、指文字のな、なの花。はい。これで、あとは多分できると思う。もう一回やってみましょう。あと、歌いながらやりましょう。じゃあちょっと。Thank you.
れてちょっと変わっちゃった。匂い、匂いは匂い、香り、香りはし、香りはし。そう、なんだっけ。きてブルーカシムリ。ゆずき、ゆずきは、ゆずきって書いて、夕方、日がこう来れて、これ夕方の月、月でゆずき。ゆーずきだからいて。から、なんか分からないとこあります。着物だとこあります。はい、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 はい。何でしたっけ？はい、言葉の意味が分かんないんだけど、さながらかすめるって。さながら、けれど、けれど、私はけれど、けれど使ってんか。金の音も、ともある程度、金の音もあるけれど、けど、かつめ、さながらです。あの、日本の昔の歌は、ちょっと意味がわかんないと思う。わかんない。の意味をつかんで、言わせてたけど、さながらってどういう意味なんでしょう。もう一つ。清浄さん、さながらってどういう意味。でも清浄さん、あのさながらってどういう意味。風の音、カードの中ね、もう風の音もさながらかすめる。かすめ、さながら、さながらって。さながらかすめる。清浄さんしかわかんない。清浄さんしかわかんない。さながらけれどでいいんですよね。川女の音もあるけれど、かすめるおぼろ月夜でいいんでしょうね。間違ってますか？え ?OK。清浄さん、どうですか？難しいですね。難しい。昔の歌のが昔の人なんだ。そんな意味わかんないですよ、ずっと。まずはね、置き換えるのが大変で、で、もう一つ、もう一つ。あたかもっていう。あたかも。そのままの状態で。あたかも。あたかも。あたかも。そのままの状態。そのままの状態でとか。そのままの状態。金の音もある状態ですよね。ある状態、そのまま見たそのままって、そのまま。そこは難しいでしょ。それともう一つ、もう一つ、私がうんと思ったのは、あの、金、これ日本だから、これじゃなくて、こっちかなとか。思ったんです。そんなにいいんだけどね。そう。これじゃなんかヨーロッパみたいかなとか思った。これね。うん、これだってさ、これだってさ、すごい音が大きい感じだね。あ、でもビューン。遠くの鐘がビューンと響いてくる。向こうの鐘が聞こえる感じで、こっちのトーンって響いてる。向こうから鐘がトーンとなってるのを聞いてるわけだから、そう昔の日本の昔の歌ってのはいい歌いっぱいあるんですけども、と表現、美しく表現しようってなっても昔。だから、かすみだから、曇りだから、音はすごい、ね、遠くまで聞こえますよね、響いてね。そういう感じの曲を見て一生懸命だけど、歌いながら難しいメモもあるんで、遥かでも、とても優しく入ってる感じなんだけど、遥かでとても優しい。優しい、穏やか、それも入れちゃうんだけど、優しい、あの、歌いながら気持ちよく、優しい、
ゃあ次は、うん、次はどうしようかな。パプリカみんなできます？パプリカ？うん、大丈夫だ。じゃあパプリカやるんだ。パプリカは最初からやっちゃいますか？最初から年でやるか？多分この間の、この間の時はみんな手話できてたので、まあ歌はまだだけど、一番二番大丈夫かな？一番二番大丈夫ですか？歌いながらやるってことが大事なの。歌いながらね、難しいよね。ダメ？やってみますか、一回。うん、やってみましょう。やってみましょう。楽しそうにやっぱり、うん、あの修正は後から修正は後から歌いながら集中大事お願いしますよいしょ。Thank you.
ゆっくりで大丈夫じゃん。もうちょっと早いんだよ。まあ早いのが、周りやすくない。どうですか？どうですかって。早い方がいいですか？早い方がいい。どうですか？あの、もうちょっと早いんじゃない？あ、本当はもうちょっと早いのかな。早いと思う。もうちょっと早い。だいぶ早いと思う。まあまあ、できてるから。ただ、私覚えてないから、それを探すのに大変なんだ。いっぱい人はいるんだけど、皆さんに合わせて、そのままちょっと聞いてるんで、晴れた空、晴れた空、晴れた空って大変だから、晴れた空、晴れた空に頼みます。うん、晴れるや。晴れるや。うん、で手にいっぱい手にいっぱい晴れた日にしろ、言葉が違うから頭の中で間違いやすいだけど、手にいっぱいの、手にいっぱいの花がいっぱいいっぱいの、花を抱えて、あつらい、ぷっぷつって聞いた方がいいんだね。波木を似てて。まあこういうですね。波木を。あとかかとは靴、これ靴なんだけど、こう地面でかかとの後、かかとはずま、この指とまで。自分でかかとでタップタップやる感じで、これが靴ね、これが靴で、こっち面でタップダンスやる感じで、うん、はい。だんなんかつまりますか、分かるでしょ。つまりますかって。エリちゃん、大丈夫ですか。みんなな、次ひょうたん島やる。ひょうたん島？またたっぷりやるんで。もう一回やります。もう一回パプリカやりますか？どっち？今日は最高くらいで結構あのパプリカを、たくさんパプリカを少し早くしてやってみます。じゃあ少し早くして、ね、宿題みたいで少しだけ、少しだけ、トキさん少しだけちょっとだけ早くリズムが早くあのクアノリにゆっくり言ったんじゃないかな。ちょっとねまだすごい早いでしょ。私は分かんないよ。いや、そんな早くはやる。最初に夏に誰かが呼んでI'm gonna go to bed.
難しいから。え、ひょうたん島？ひょうたん島。はい、ひょうたん島ですね。忘れたよ。忘れたよ。忘れた。歌詞を忘れた。どこだ、ひょうたん島。歌詞も詩はもう忘れたわ。ひょこりひょこり島のひょこりはこれひょこりひょこり島の形の島なんで、ひょこり島のそれどうやって表現しようかなと思ったんで、これだと見えてわかんないから、それでひょこり島の島の形で双眼鏡で見てる感じ、双眼鏡でひょこりひょこり島は島はどこにあるって感じで、こうやってこちらここに行ったらひょうたん島まで、ひょうたんの形で島どうにそうやって揺れしたの考えたっけ、そうだったっけ、ひょうたん島もう何代も昭和から始まったんじゃ、何代も続いてしょうね、これすごく早くなってきたけど、これいつもゆっくりでいきやすい。はい。波をチャプチャプ。波は、チャプチャプ、チャプチャプチャプは3回目。どうやったっけ？全然覚えてない。チャプチャプチャプ。チャプチャプ。で、かかってて。あ、ゆっくりしたんだね、確か。チャプチャプとね。で、チャプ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 。あと、チャップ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 、クマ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 、スイッチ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 、スイッ
ウータン島。ウータン島。ウータン島は。ウータン。どこ？ウータン島はどこへ？どこ？あなたどこ？どこ？今いるどこ？どこへ行く？あなたこれからどこへ行く？どこ？どこ行く？だから。じゃあちょっと抜けちゃうみたいで、このままスイッチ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 、追い抜いて追い抜いて追い抜いて、まばき丸い地球だね。何回でしたっけ、何回でしたっけ、スイッチ何回でしたっけ、何回スイッチ3回3回3回かな、だね、3回じゃない、うん、ね、3回と思って、うん、3回、うん、3回、うん、回です追い抜いて、もうもうスイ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 追い抜いて、スイスイスイでさね、その後はさっぱりね、うん、ショータン島は地球が丸い。もう地球は丸いに決まってんだから。丸い。いらないけど、丸い。丸い。丸い地球。水平線に何かが？水平線に何かが。きっと。何かが。何かがきっと丸い地球の水平線だけど、何かがきっと待ってる、こちゃこちゃして丸い、うんうん、これだけでいいと思うけどな、丸い地球の水平線、うん、これで、うん、何かがだって丸いじゃん、これもう丸と同じじゃん、丸いじゃん。これ昔言った。うん、丸い地球。あ、そうだね。円に、うん、丸い地球。地球が丸かった。丸い地球。テテさん。丸い地球の水平線。地球長くないよ。ちょっと丸だけでいいか。もう丸いんですよ。丸回すの。地球が止まってさって回すの。地球自転？丸い地球の水平線に。何かがきっときっと約束きっときっと待っている時間大丈夫ですか、待っている半まで大丈夫です、うん、大丈夫、うん、苦しい右と左と反対あります。反対、わかんないな。こっちはこうで、こっちはこう。考えるとわかんない。考えるとわかんない。これをこうして立ってみて。うん。もし苦しいこと、苦しい時もあるだろうさ。縦に苦しいことも、縦に苦しいことも、縦にて
苦しかったこともあるさ。苦しかったもあるさ。あるだろさってこうするの？これガッツ。悲しいことも。悲しいことも。もう、あるだろさ。もう、だけど。あるだろさ。ガッツ。あるだろさでもいいんだけど、こっちの方が。これだったよ。うん、だけど、なんかガッツガッツだって。だけど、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 だから僕らは、ちょっと抜けた私たち、自分の方と自分の方へ回した。これ自分の方に。これがみんな、うん、ここ自分は前だとみんな。だから、自分だから、だから、ちょっとちょっと、だから、はだけど、けどパクラはくま、ま、くじけ、くじけない、負けない、くじけない、くじけない、負けない、くじけない、負けない、負けない、負けない、くじけない、負けない、くじけない、泣くのは、泣くのは嫌だ、泣くのは嫌だ、嫌だ。嫌だ。怖い。嫌だ。笑っちゃおう。嫌だ。笑っちゃおう。嫌だ。嫌だ。嫌だ。うん。2本で嫌だ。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 嫌大丈夫じゃねえな。やってみますか。やってみますか。一通り全部歌っていいと言えば同じ繰り返しなので大丈夫だと思う。波をチャプチャプ書いて最後は丸い感想の後丸い地球の水平線で進めて表現しながら6回やる。じゃあやってみよう。めますね。なみをチャプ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 吐き分けて吸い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 追い抜いて追い抜いてチャプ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 かき分けてってどうだろう。乗せてどこへ行く。丸い地球水平線に
忘れてる。すっかり忘れてる。おいちゃんがお休みまで、30分までちょっとおしゃべりして、終わらしたいと思います。はい、30分までおしゃべりして終わりたいと思います。もう本当に綺麗にさっぱり忘れてる。ノリノリノリがないと昔棒読みになった。でも中学は言わない言わなってた。だから頭と歌とか忘れてたし、体と頭と忘れてたし、でもリズムに乗ることは同じだから。え、栗城さん何？あのね、ひょっこりひょうたん島は、あのできなくて忘れてるけど、あの曲、あの歌詞とかが今いいかもしれない。みんなが元気になるかなって。確かに。ちょっとそう思いました。合ってます、ね、とっても合ってるかなと思ったの、うん、だから心臓と同じで元気になって、心臓と同じで元気になって、だけど僕らはくじけない。だからそんだけみんなで一緒に歌ってくじけないだよね。うん、そう、あのこと、言葉の、そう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 くじけない、くじけない、くじけないがいい。くじけない、くじけない、くじけないと思いました。元気で。コロナにやられちゃった。コロナにやられちゃった。気持ちね、長くなって、音楽やってよかったですね。あのなんか皆さんもリクエストがあったらいいんだけど、あんまり難しい歌詞だとちょっと歌いにくいので、うん、歌詞を選んで、うん、一つ見たピアノ曲で、ピアノ曲で、うん、ね、ミキさんがいろいろやってみたいな、楽しみたいな、やりやすい歌、うんうん、あの前にやったのいいと思いますよ。パプリカは昔だった。それで昔だったよ。みんな歌えるだったし。パプリカもひょこりひょうたん島もリズムが必要で、いいと思う。なんだっけ、あの、のに咲く花はっていうのはなんだっけ、に咲く花のようにとか、あの、のに咲く花のようにもいい。いいです。もう一回やりたい。やりたいですよね。何うん、あの、のに咲く花のように。あれもみんな言ってるな、あの、山下九州。うん、そうです。テレビで。うん。あれもね、新しいのは覚えにくいのでね。わーよくた。あの新しいのよりあの前やったのはありがたいです。多分他の人はもっと、うん、やった方が、うん、そうだいいです。ただね、たけさん、あの童謡とかの季節の歌はあのうまくできなくてもあのやるだけでちょっとあのいいと思います。なので、はい、いいと思う。あの1年間通して歌える曲を、うん、1年間通して歌える十分。パプリカは3年ぐらいやってるよ。みんなでこれおかしいとか言いながら作ったと思うんですけど。清浄さん、すいません、3年もやってるよ。あと10分になったので、はい。ありがとうございます。はい、じゃあ時間なので、はい。ありがとうございました。ここで終わりだと。また、あの、第4週は私の都合またお休みしますので、また来月5月も第2演奏、第4もやる予定です。誰かゲストに来てほしいと。決めちゃうから、準備してほしい。清浄さん、いかがですか？そう、清浄さんの話。お話聞いてみたい。またね。バツ。なるよ。一時間だったから。そう、一時間話せますよ。みんな寝ちゃうよ。
じゃあ、じゃあここで終わります。はい、ありがとうございました。はい、また元気よく会いましょう。お疲れ様でした。そうか。あ、ちょっと面白いやり方があって。あ、小本さんね、いらっしゃってますけど。小本さん、この後休みです、ね。はい。じゃあ、このまま切っちゃいます、ね。はい。はい、すいません。これとかね。いろんなのができるって、面白い、こんな風になるんだ。これも伝えたいね。かわいい。面白い。面白い。初めて見る。こういうのとか、ね、楽しいのがあって。はい、どうも。また次回楽しみましょう。びっくりしましょう。